はあ？俺のサインが必要ってこと？ふざけんなよ。家族のサインがないと手術を受けられないの。ちょっと抜けることもできない？無理無理。俺の知ったことか。本人のサインでこと足りるだろ。自分で何とかしろ。全部お前が悪い。俺の邪魔をするな。手術の同意書のサインを断ってきた夫。結婚して夫がいても孤独を感じるなんて。夫がサインを拒絶した理由は信じられないものだった。私の名前は梅田由香子、39歳。夫の直人と2人でマンション暮らしをしている。子供とペットはなし。結婚した時に話し合って2人だけで生活していこうと決めた。子供は昔から苦手だった。特にあの泣き声。子供の大きな泣き声を聞くと頭痛がしてくる。直人も私と同じことを言っていた。一昔前なら結婚イコール子供を作って当然という風潮があったが、今は多様性の時代。いろんな家族の形があって当然だ。両親からの孫はまだかというプレッシャーもない。なぜなら私の両親はすでにこの世にいないからだ。数年前に母が癌で亡くなり、父は母の後を追うようにその半年後に亡くなった。両親を失ったことはとても辛かったけれど、亡くなる前に結婚式を見せることができてよかった。きっと天国で私のことを温かく見守ってくれていると思う。私に兄弟はいないし、義父は私が結婚する前に他界している。だから私にとっての家族は夫と義母の2人だけ。私にとってはかけがえのない2人なのだ。直人は少し頑固なところがあるけれど、仕事に情熱を注ぐ働き者。休日も接待ゴルフに行くくらいだ。資産家である義母は私のことを本当の娘のように接してくれる。直人は弟と2人兄弟。お母さんは女の子を育てることが夢だったらしい。弟さんはまだ結婚していないから、お母さんにとって私は唯一の娘なのだ。結婚した時には、娘ができて嬉しいと大喜びしてくれて、私の両親が亡くなった時には、ゆかこちゃんは一人じゃないよ。私がいるからね。と抱きしめてくれた。来週はお母さんの誕生日。直人にプレゼントのことを相談しなくては。ただいま。直人が仕事から帰ってきた。お帰りなさい。彼がお風呂に入っている間に夕食を用意する。二人で夕食を食べるのは久しぶりだ。直人が好きな薄いグラスにビールを注ぐ。はい、どうぞ。ありがとう。ビールを一気飲みする直人。今日は残業少なめだったのね。ああ、うん。明日朝早いから、霧のいいところでやめてきた。明日？そう、また接待ゴルフ。あれ？俺行ってなかったっけ？うん。そっか。すまん。なんか用事でもあった？来週、お母さんの誕生日でしょ？一緒にプレゼントでも買いに行こうかなと思ってたの。去年も言ったと思うけどさ、プレゼントなんていらないから。お袋が金持ちだってお前も知ってるだろ？欲しいものは何でも自分で買えるんだから。俺たちが何かしてあげる必要なんてないんだよ。でも、何もあげないのもおかしいでしょ？私たちは誕生日プレゼントでいつも素敵なものをいただいているのに。家族なんだから気を使わなくていいんだって。直人はそう言うけれど、親しき中にも礼儀あり。プレゼントを買うべきだと私は強く主張した。じゃあ悪いけど、明日お前一人で買いに行ってくれる？
プレゼントは任せるよ。お前が選んだって言ったら、お袋はどんなものでも喜ぶはずだから。行きたいけど、あなた、ゴルフで車を使うでしょ？タクシーはもったいないし。我が家には一台しか車がないのだ。俺、お袋の車借りるから大丈夫。明日は3人乗せていかないといけないんだよ。あの高級車を借りるの？左ハンドルでしょ？大丈夫なの？大丈夫だって知ってる道だし。気をつけてよ。安全運転でね。夕食を済ませると、直人はすぐにベッドに向かった。接待ゴルフにしては心なしかワクワクしているように見える。仕事がきっかけではあるものの、ゴルフはもはや彼の生きがいになっているようだ。私はお母さんのプレゼントを探すためにネットサーフィンをしてから寝床に着いた。翌朝、直人は朝食も食べずに接待ゴルフに出かけた。私はルーティーンであるジョギングへ。結局、昨日のうちにお母さんの誕生日プレゼントを決めることができなかった。走りながらお母さんのプレゼントを考えよう。そう思っていた。直人がゴルフから帰ってくる前に買っておかなくちゃ。この時は走っている途中でまさかあんなことになるなんて思いもしなかった。私はいつも同じルートを走っている。まずは大きな公園を目指す。雨雲が目立ってきた。午前中は雨が降らないでほしいな。直人は大丈夫かな？そんなことを考えていた次の瞬間、私は大きな衝撃を受けて道路に倒れ込んだ。脳震盪だろうか。頭がクラクラする。すぐに周囲にいた人たちが駆けつけてくれた。大丈夫ですか？しっかりしてください。声をかけてもらっている間に、なんとか意識がしっかりしてきた。ゆっくり起き上がると、大きなリュックを背負った若い男性がこちらを心配そうに見つめていた。目撃者の情報によると、フードデリバリーサービスの自転車配送員が私にぶつかってきたらしい。彼はスマホを見ながら自転車を運転していたため、前方不注意だったのだ。その男性は私に何度も謝罪をしてきた。大事にしたくなかった私は連絡先だけ交換して歩いて自宅に戻った。家に入ると窓に黒い汚れがついていることに気がつく。何これ？朝起きた時にはなかったのに。近づいてみてようやくわかった。それは窓についている汚れではない。私の目の中にあるものだったのだ。さっきの事故で目が傷ついたのかも。不安になった私はすぐに眼科を受診することに。眼科の医師から告げられたのは聞いたことのない名前の病気だった。梅田さん、これ網膜劣行ですね。網膜劣行ですか？はい。梅田さんのご年齢だと珍しいんですが、頭か目を強くぶつけたりしました？先ほどヘルメットをかぶった配送員にぶつかってコンクリートに強く頭を打ちました。ああ、原因は間違いなくそれですね。これ、治るのでしょうか？治りますよ。安心してください。手術が必要ですけどね。早く対応しないと失明してしまうので、すぐに入院してください。総合病院に紹介状書きますから。失明するかも、というワードに私はひどく驚いた。自転車とぶつかっただけでこんなことになるなんて。それに今までの人生の中で入院なんてしたことがない。私は不安を抱きながら総合病院へ向かった。眼科の医師が取り計らってくれたため、総合病院ではスムーズにことが運んだ。手術内容の説明を受け、手術をしても失明のリスクがあることを知った。でも、ここで引き下がるわけにはいかない。私は覚悟を決めた。
梅田さん、こちら、手術の同意書になります。梅田さんと、どなたかご家族の方のサインをお願いします。家族のサインはどうしても必要ですか？今、自宅におりませんで、なんとかならないでしょうか？申し訳ないですが、決まりですので、お願いします。そうですか。わかりました。私は、直人に電話をかけた。もしもし、直人？まだプレイ中？もうゴルフは終わったけど、まだゴルフ場。これから風呂に入って飲み会だから。ごめんね、接待中に。実は、私は事故に遭ったこと、目のこと、手術の同意書のサインが必要なことを説明した。はあ？俺のサインが必要ってこと？ふざけんなよ。接待を途中で止められるわけないだろ。ちょっと抜けることもできない？サインをしてくれた後、すぐに戻ってもいいから。無理無理。お前、接待を舐めてるよ。一度失礼なことをしたら、関係はそれでおしまい。俺がどれだけ仕事を頑張っているか、お前だって知ってるだろ？うん。でも、ルールなんだって。家族のサインがないと、手術を受けられないの。このままだと、失明するリスクもあるのよ。そんなルール、俺の知ったことか。本人のサインで事足りるだろ。自分で何とかしろ。そもそも、お前の不注意で起きたことなんだから。全部お前が悪い。俺の邪魔をするな。直人は、そう言って電話を切った。私は、直人の冷たさに心を痛めた。接待の途中に電話をしたことは申し訳なかったと思う。でも、緊急事態なのだ。事情を説明したら、直人も分かってくれると思ったのに。直人の冷酷さ、家族の同意書のサインがもらえない悲しみ、失明の不安から自然と涙がこぼれた。結婚して夫がいても孤独を感じるなんて。ふとその時、義母が私にかけてくれた言葉を思い出した。ゆかこちゃんは一人じゃないよ。私がいるからね。そうだ、お母さんなら力になってくれるかもしれない。私は勇気を出して義母に電話をかけた。もしもし。あら、ゆかこちゃん、どうしたの？突然すみません。実は今、病院におりまして。え？病院？一体どうしたの？何かあったの？話せば長くなるんですが、簡潔に言うと、目の手術が必要で、急ぎなんです。失明するリスクもあって、手術には同意書のサインが必要なんです。本人とその家族の。なので、申し訳ないのですが、お母さんのサインをいただけないでしょうか。失明？それは大変じゃない。サインは構わないんだけど。直人はこのこと知ってるの？はい、連絡したんですけど、今、接待ゴルフをしている最中で、私、怒らせちゃったみたいで、自分で何とかしろって言われました。なんですって？あのバカ息子。ゆかこさんのことをほったらかして、ゴルフとは、許せない。ごめんね、ゆかこちゃん。いえ、お母さんが悪いわけじゃないので。私の育て方が悪かったのかしら。とにかく、あの子には後でたっぷり反省してもらうから、全部私に任せてちょうだい。ちょっと待っててね。ありがとうございます。ご迷惑をおかけして申し訳ありません。謝らないで。迷惑だなんて思ってないし、謝るべきなのは直人なんだから。ゆかこちゃんは私の大切な娘なのよ。それを忘れないで。お母さんの温かい言葉に私の心が解きほぐされていく。この人と家族になれて本当に良かったと思った。義母の行動力には目を見張るものがあった。電話を切ってから数時間後には病室に来てくれたのだ。ゆかこちゃん、私よ。入るわね。お母さんの隣には気まずそうな顔をする直人の姿。あんた、ゆかこちゃんに言うことあるでしょ？さっさと言いなさいよ。お母さんが直人の背中をバシッと叩いた。うるさいな。ババアは黙っててくれる？直人、お母さんに向かってそんな言い方はないでしょ？お前は引っ込んでろ。
いい加減にしなさい。いい年してすぐに謝ることもできないの？あんた、自分のしたことがわかってるの？大人になりなさい。お母さんから雷が落ち、直人は急におとなしくなった。さっきの威勢はどこへやら。まず、お前にひどいこと言ってすまなかった。あんた、お前って呼ぶのやめなさい。ゆかこちゃんっていう名前があるんだから。はい、もう一回やり直し。ゆかこ、ひどいことを言ってすまなかった。それから？お母さんの言葉に私は首をかしげる。え？まだあるんですか？そうなのよ、ゆかこちゃん。本当にごめんなさいね。ほら、あんたの口から説明しなさい。実は、接待ゴルフじゃなくて、会社の後輩とデートしていたんだ。私は驚きのあまり言葉を失ってしまった。今朝、私の車を貸したでしょ？ゆかこちゃんと電話で話した後、すぐに車の GPS で直人の位置情報を確認したのよ。そしたら、ゴルフ場じゃなくて、今話題のデートスポットにいて、電話で問い詰めたら浮気していたって。月並みだけど、魔が差したっていうか。そんな。浮気相手にいい顔するために私の車を借りるなんて、信じられない。我が息子ながらあんたにはがっかりよ。お母さんは顔を真っ赤にして激怒していた。ゆかこちゃんはこんなにいい子なのに、あんたみたいな夫を持ってしまって。ああ、本当に情けない。あんたと縁を切りたいくらいだわ。何突っ立ってるのよ。頭の一つも下げられないの？ゆかこ、申し訳ない。この通りだ。病室で土下座をする直人。言葉に詰まっていると、お母さんまで土下座をし始めた。ゆかこちゃん、本当にごめんなさい。私も一応このバカ息子の親だから謝るわ。そんな、お母さんはやめてください。ゆかこちゃん、怒っているとは思うけれど、どうか離婚だけはしないでちょうだい。私、あなたと他人になるなんて嫌なの。直人のことは厳しく教育し直すから。お願いよ。直人が浮気をしていたと聞いて、一瞬離婚の二文字がよぎったけれど、お母さんからの必死のお願いを受けて、私は考えを改めることにした。もう、絶対浮気しないって約束してくれる？私は直人に問いかけた。約束する。即答する直人。もしあんたがもう一回浮気したら、私あんたと縁を切るからね。私の葬式、出禁にするから。しっかりと釘を刺すお母さん。頼もしい人だ。それから3ヶ月後、私の目の手術は無事に成功した。視力は少し低下しているけれど、これから1年くらいかけて回復していくらしい。お母さんは直人が浮気していたことを親戚全員に報告した。彼に真から反省してもらうためだろう。その効果は抜群で、親戚の人たちは全員直人を無視するように。親戚の何人かもお母さんと同様に資産家であるため、よくホームパーティーを開いていた。しかし、この一件以降、直人は招待されなくなってしまった。豪華な食事とシャンパンを毎回楽しみにしていた直人にとっては、明らかな痛手である。ちなみに、私は今でも招待されているので、優しい親戚の方々と親睦を深めている。直人は浮気相手と別れるために、私とお母さんの目の前で電話をかけた。スピーカーフォンで。もちろん、お母さんの指示だ。どういう風に別れを切り出すのかと思っていたが、意外な結果に終わってしまった。なんと、浮気相手の方から直人のことを振ったのだ。あなたとのデートってつまんないのよね。もう飽きた。さようなら。彼女から一方的に。しかも、私たちの目の前で別れを告げられた直人。彼のプライドがズタズタに傷つけられたことは言うまでもない。
今日はお母さんから大事な話があると言われている。もうすぐお母さんが自宅にやってくる時間だ。ピンポーン。インターホンが鳴った。お母さんをリビングに迎え入れる。ゆかこちゃん、目の具合はどう？おかげさまで順調です。ちょっと見えにくいこともありますが、なんとかやってます。それはよかった。そんなことよりおふくろ、大事な話って何？ああ、二つあるの。まず、一つ目は、ゆかこちゃんにプレゼントがあるの。はい、どうぞ。義母は、そう言って、私に車の鍵を手渡した。ありがとうございます。これって？新車の鍵よ。ロゴを確認すると、高級外国車の車だった。こんな高いもの、いただけません。そうだよ、おふくろ。これはやりすぎだって。こんな高級車、ゆか子には似合わないよ。あんたは黙ってて。ゆかこちゃんの回帰祝いなんだから。それに、これ、私のお金で買ってないし。と言いますと？これは、直人の口座から引き落とさせてもらったから。直人は目を見開いて驚いていた。俺に知らせずに、勝手に？第一、どうやって俺の口座から引き出したんだ？あんたの口座の家族カード持ってるもの。忘れたの？何かあった時のためにって、あんたがくれたのよ。ああ、そうだった。言われて思い出したよ。俺が独身時代から一生懸命コツコツ貯めた金なのに。それから二つ目だけど、私の遺書を修正したから。私が亡くなったら、ゆかこちゃんとあんたの弟に遺産は相続されるから、よろしくね。直人、あんたには一円も入らないわよ。それを聞いた直人は大慌て。いくらなんでもそれはひどすぎないか？ゆか子は義理の娘だろ。実の息子の俺に相続されないなんてありえない。浮気した最低な人間に相続するお金なんてありません。それにね、私は義理の娘とか実の息子とかって区別したくないの。ゆかこちゃんは私の娘よ。相続して当たり前でしょ？せいぜい反省するのね。お母さんの正義感あふれる優しい言葉に私は胸があったかくなった。直人は猛省し、私に少し優しく接してくれるようになった。私とお母さんは来週ホテルのアフタヌーンティーに行く予定だ。もちろん直人は家で留守番。家事でもしてもらおう。今からその日がとても楽しみだ。